としてんなこれ。うまっ。甘さがそこそこでなんかすっきりしてんだけどとろっとしてる。米の旨味が感じられる上、キレもよく、いくらでも飲めちゃいますって書いてある。迷ったらこれ、とりあえず特順。ああ、よかった、これにして。赤っ。やっぱもうおいしい。あんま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 。やっぱ冬キャンプだわ。